ブンブン、ハロー YouTube、 どうもマサルです。今回はこちらの商品をご紹介したいと思います。もうこちら何かパッケージを見ていただけば分かる通り、パナソニックの最新カメラ GH5 Mark II となります。もう多くの YouTuber の方がレビューしていますので、今更感はあるものの、もともと動画向けのミラーレス一眼で人気だった GH5 の後継機種ということで、割と注目度を集めているモデルでもあります。では早速開封して、インターフェース周りなど改めて詳しくご紹介したいと思います。セット内容につきましては、取扱説明書や保証書、割といい本格的なストラップもついています。その他ケーブル関係、まずこちらは USB-A2C のケーブルになります。あとは電源周りの製品、こちらが AC アダプター、バッテリーの充電器、そしてこちらが今回大型化された最新のバッテリー。実はもうこのバッテリーにつきましては、いわゆる S シリーズ、フルサイズセンサーを搭載したモデルには先行して対応していましたが、今回はマイクロフォーサーズの GH5 Mark II、そちらもこの大容量のバッテリーの対応機種となりました。あとは動画機器ならではの付属品としまして、おそらくこちらは HDMI ケーブルを本体に固定するためのアダプターかと思います。ということで、セット内容はある意味普通といえば普通なんですが、一通り必要なものは揃っているという感じかと思います。そしてこちらが本体になります。マイクロフォーサーズのフラグシップモデルということはありますが、やはりマイクロフォーサーズシリーズですので、本体は割とコンパクトなカメラになっています。とはいえ大容量のバッテリーに対応したということもありますので、グリップはかなりしっかりしたグリップになっています。動画撮影機として使われることが多い製品ですが、縁入り用のカメラとしてもきちんとホールしやすく使いやすいのではないかと思います。ソニーの最新のミラーレスでは改善されていましたが、この部分、ベルトを固定するためのこの金具につきましては、ややカチカチする音がしますので、撮影時は少し気になるかもしれません。ボタン周りにつきましてはこんな感じ。この辺は GH5 から意外と細かな変更が行われています。まずはこの製品でよく使われる録画開始ボタンは赤いボタンに変わっています。どちらかと言いますと、動画メインの製品ですので、この前面のシャッターボタンのところを最初から録画開始ボタンにしてもいいと思ったんですが、やはり写真撮影に使われる方も多いので、この辺のボタン配置はなるべく普通の配置にしているようです。あとは前面に3つのボタン、ホワイトバランス、ISO感度、明るさ、この辺のボタンが3つ並んでおり、その下にまた一つ違うボタンがあります。この辺のボタンにつきましては、後から機能をカスタマイズすることができるようになっています。ダイヤル関係につきましても、ちゃんとモードダイヤルがついています。カメラによっては、特に価格の高いカメラは、中央のボタンを押してからダイヤルを回してモードを切り替えるというものもありますが、この製品はそういったややこしいことはなく、あくまで中央のボタンはロックするためのボタンになっていますので、このようにロックを解除している際は、中央のボタンを押さなくても自由にモードを切り替えていくことができます。そして隣には、撮影モードを切り替えるボタンもついています。背面側はこんな感じ。撮影したファイルの閲覧ボタンだったり、LVF のボタン。中央に光学ビューファインダーがついているほか、フォーカスポイントをコントロールするダイヤルだったり、フォーカスを切り替える切り替えスイッチ。あとは操作用のダイヤルもこちらについています。その他、メニュー関係のボタンだったり、ディスプレイのコントロールボタン、ゴミ箱ボタンなど、こちらもやはりプロ向けの製品でもありますので、ボタンは小さなボディの中に割とたくさん搭載されています。そしてディスプレイにつきましては、バリアングル液晶になっていますので、一度このように開いたと、ディスプレイを折り返して前面側に向けることもできます。あとは前側のボタンにつきましてはこんな感じ。前面はこの辺にボタンがついているだけになります。そして端子関係は、主に本体の正面から向かって右側面の方に搭載されています。一番上がマイク端子。ここに外部マイクを接続することができます。その下はモニター用のイヤホン端子。それぞれ 3.5 杯の端子になっています。あとはその下、こちら側が HDMI 端子。当然フルサイズの端子に対応しています。あとは下側は本体の充電にも使うことができれば、有線でパソコンと接続してウェブカメラとして使う機能も対応しており、今まで以上にこの USB-C 端子を活用することができるタイプになっています。なお、ウェブカメラとして使う場合は、あえてこの端子を使わなくても、Wi-Fi 経由で
ワイヤレスでパソコンと接続することも可能です。反対側につきましては、この部分が、このように、デュアルスロットとなっており、2枚の SD カードを挿すことが可能です。これもやはり、プロ向けの製品ならではの、とてもありがたい仕様となっています。あと、本体裏側につきましては、この部分に、先ほどのバッテリーを入れることができます。センサーにつきましては、あえて説明するまでもないかもしれませんが、こんな感じ。マイクロフォーサーズのセンサーとなっていますので、やや小ぶりのセンサーとなっています。ただし、センサーが小さいおかげで、手ブレ補正などもフルサイズ機よりも強力な手ブレ補正をかけることもできますので、必ずしもセンサーが小さいというのはデメリットばかりではないかと思います。では、せっかくこちらの GH5 Mark II の方が届きましたので、先行してご紹介していました、ライカのとてもすごいレンズ、ライカ DG バリオ L マータ、この12mm、60mm のレンズ、こちらを取り付けて撮影した映像の方をご紹介したいと思います。今回は試しにこちら、パナソニックの単4サイズの N ループ、こちらを撮影してみたいと思います。本来はもっと風景など、いいものを撮影してもいいんですが、今回そもそもこのライカのレンズを購入した一番の理由が、物撮りをするためというところもありますので、あえてこういった小さな小物を写してみたいと思います。今回は手ブレ補正の効き具合もどんな感じか検証するため、あえて手持ちで撮影してみます。さて、今ご覧いただいている映像が、今回ご紹介します、パナソニックの GH5 Mark II で撮影している映像になります。やはり、ライカのレンズを搭載しているということもあって、かなりシャープな映像が撮れているように思います。広角端ではだいたいこのぐらいまで寄ることができます。この先は近寄ることはできません。では、ズーム端、望遠端ではどのぐらい寄ることができるかということですが、まだいける。ここもまだ大丈夫。まだいける。ここ、この辺が限界のようです。この単4電池の文字がここまでくっきり見えており、やはり、この GH5 Mark II と先日ご紹介しましたライカのレンズ、かなり組み合わせとしてはいいように思います。そして手ブレ補正の効き具合もどうでしょうか。今かなり不自然な体勢で撮影しているものの、それでもまあ多少のブレで収まっているように思います。話しながらでもこのぐらいの手ブレ補正は効きますので、歩き取りも多少はできるように思います。ということで、主に物撮り用途に購入しましたライカのレンズと今回ご紹介した GH5 Mark II。個人的にはかなり買って良かったかと思います。と言いましても、まだそこまで使い込んでいないというところもありますので、今後様々な物撮りをしたり、また例の病気の影響もなくなりましたら外へ出て風景の撮影などもやっていきたいと思います。その他、機能的なところで、また何か便利な使い方などありましたら、改めて別の動画でご紹介したいと思います。今回は以上です。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。